いいじゃねえか。な、行く。それってやっぱり私の魅力はどっちでも変わらないってこと？さあな。久保田博士も言ってたじゃない。ま、何にしてもミクはミクだ。何言ってんの。もしあのままだったら大変なことになってたって。しかし元に戻ったのはメガレンジャーとしてはちょっと惜しかったよな。行くよ。私スーパーじゃなくなったけどコンビニぐらいにはなれると思うんだ。何じゃそれ。うん、弾みでだ。千里の胸みたいに柔らかい。あのね、あんのか触ったこと。うひゃー、ほんとだ。あの感触素敵って感じ。ホテルの温水プールで爽やかに全身運動。ほんと気持ちいいよね。だろ。ここ穴場なんだよな。それって真のこと？やだもん。また来たいな。今度は彼氏と二人で。ん？なんだよ、ミクだって極楽って顔にくせに。極楽極楽。おじくさーちさと。うん。昼間からお風呂って最高。あそこ。切って。一体何が起きたんだ。まさか水着持ってきてないわけじゃねえだろうな。ちょちょやめて。ちょっとチーフ、何やってんの。戦いの後の息抜き、やっぱこれだよな。勝手な行動は一人一人が自分に与えられた責任を果たしてこそネジレジアに対抗できるのであってだな。とにかく彼の正規の任務は開発なんだ。自分が目立てないから焦ってるんじゃないの。違うよ、うん、いや俺たちだけで十分だ。強がるなって。一人でも多い方が楽じゃないか。メガシルバーか。私たちに強い味方ができたね。うりゃこいつら行く、うん、あの気が向いたらね。離せない。おお、絶対呼んでくれよ。約束だぞ。バイバイ、また助けに来てね。でもなんか憎めないんだよね。まあな。ねえったら頼むよ。せっかく泳げるようになったんだからさ。しょうがねえな。あ、行きましょう。おいおい、ちょっとぐらいだろ。あっちゃー。え、行きましょう。チーフ、あーた博士からの命令です。すぐに帰って仕事をしてください。ケンケン、なんだと。ゆっくり。スタート。ケンタ、
地、大地、頑張れよ。大地、頑張れ。さあ、ここからスタートだ。今回の動画ではメガレンジャーの水着入浴会を紹介しました。メガイエローとメガピンクの水着シーンは2話分あり、入浴シーンは1話分ありました。水着は1種類のみでした。以上、ご視聴ありがとうございました。な、行く。私それってねえって、それってねえって、それってやっぱり私の魅力はどっちでも変わらないってこと、変わらないってこと、変わらないってこと。久保田博士も言ってたじゃない。ま、何にしてもミクはミクだ。さ、久保田博士も言ってたじゃない。ま、何にしてもミクはミクだ。さ、何言ってんの。もしあのままだったら大変なことになってたっていうんだって。何のお金部屋ったらただままの足の、もしあのままだったら大変なことになってたっていうんだって。何のお金部屋ったらただままの足の、もしあのままだったら大変なことになってたって慣れると思うんだ。なんじゃそれ。ほんとだ、千里の胸みたいに柔らかい。ほんとだ、千里の胸みたいに柔らかい。この感触、素敵って感じ。この感触、素敵って感じ。